を稼がないと。宝島が発見されました。17世紀の海賊キャプテンキッドの埋めたものと思われ、金貨や宝石など少なくとも時価100億円ほどに相当すると見られています。続いて為替相場です。現在1ドル122円と、ほら見ろほら見ろ、あったじゃないか。僕らも宝を探しに行こう。宝の地図ない？しょうがないな。宝探し地図。世界中を360枚に分けて描いた地図だ。これをこの針でつついて探す。宝のありかを正確につくとブザーが鳴るんだ。この地図全部やるの？宝のありかを突き止めるまでやり続ける。大変だよ。宝から1ミリずれてもダメなんだ。それだけの地図を調べ終わるのに何年もかかるよ。とりあえずやってみよう。せーの。この島だ。君ってやつは運がいいのか悪いのかさっぱりわからない。カナリア諸島のあたりだね。早く行こうよ。誰かに先を越されないように。じゃあどこでもドアで。それダメ。どうして？宝を見つければいいってもんじゃない。僕は冒険がしたいんだよ。嵐とか海賊とか危険と戦って。じゃあ宝島までどうやって行くつもりなの？もちろん海賊船だよ。海賊船を出して。はいはい。楽しそうだな。そうだ、静香ちゃんも誘おう。宝島？本当にあるってことが分かったんだ。海賊船で宝探しの冒険に行こうよ。何？宝探し？すごいじゃん、のび太。ジャイアン、スネ俺たちも連れてけよ。なあ。まあいっか、乗組員も必要だし。とりあえず海に行こう。出発！海賊船を浮かべてビッグライターでかっこいい。我こそは7つの海を股にかける海賊キャプテンのビーター。こんなんじゃ雰囲気が出ないよ。そうだよ。注文が多いな。じゃあいっそ海賊が活躍していた時代に行く？行こう行こう。タイムベルト。じゃあみんな僕に捕まって。ちょっと待って。ここから宝島までどれぐらいかかるの？このまま反戦モードでカナリア諸島まで行くとだいたい2ヶ月くらいかな。2ヶ月？それはちょっと遠すぎるかも。だったら過去に行くついでにもう少し近くに行かん。じゃあ行くよ。本当にここ17世紀なの？海は昔も今も変わらないからね。あれ？ところで舵は誰が取ってるんだ？この船は昔の海賊船みたいだけど中身は未来の船なんだ。運転は自動操縦になっている。へえ、便利でいいね。じゃあ俺たちは何にもしなくてもいいんだな。なんかちょっと物足りないけどね。よーし、昼寝でもすっか。ヘルプミー。誰か漂流してる。早く助けないと。大丈夫か？あんな奴船に乗せて。怪しいよ。とりあえず話を聞いてみよう。翻訳助けてくれ。決して怪しいものではない。わしはキャプテンシルバー。7つの海を股にかける由緒正しい海賊じゃ。本物の海賊？これを見ろ。バスコ・ダ・ガマの宝が眠る宝島の地図じゃ。ガマ？バスコ・ダ・ガマ。ヨーロッパから船で初めてインドまで行った人だよ。わしは自分の船で宝島に向かっておったが海賊船に襲われ命からがら逃
助けてくれたら一緒に宝島へ連れて行く。宝を山分けしようじゃないか。やっぱりこの近くに宝島があるんだ。今ナンバシ号かけますから。すまんな。おいのび太、あんなやつ乗せて大丈夫なのかよ。大丈夫だよ。本物の海賊と宝探しができるなんて最高じゃないか。助かった。おお、この船にはタヌキが乗っておるのか。タヌキじゃない。ドラえもんです。船長、実は僕たちも持ってるんです。宝の地図。何、お前らも宝の地図を。わしのはこれじゃ。なんだこの地図、デタラメじゃないか。と思うじゃろ。宝の地図はパッと見ただけではなんだかわからない。だがそれにもう一枚の地図を重ねると、すごい。お前らも同じ宝島を目指しておったか。なら話は早い。力を合わせてバツコ仲間の宝を探し出そうではないか。はい。ちょっとのび太くん、本当にあの海賊と一緒に行くの？かなりインチキ臭いけど。いや、どう見ても完全に怪しすぎる。そりゃ本物の海賊だもの。怪しくて当たり前だよ。それにしても未来の船は快適だね。はあ、楽ちん楽ちん。何が楽ちんじゃ。楽な道を選んだら宝は手に入らんぞ。それどういうことですか？どんな時にも危険を恐れず突き進む。それが海賊魂というもんじゃ。かっこいい。ねえねえドラえもん、冒険旅行なんだからもっとスリリングにしようよ。嵐が来たり他の海賊と戦ったり、そういうのないの？だったらこの船にはピンチモードがついてるんだ。ピンチモード？なんだそれ。このピンチモードをオンにすると船旅にまつわるいろんなピンチを自動的に引き寄せて楽しむことができるんだ。わざわざピンチを？まあ退屈してたからそういうのもいいだろう。よし、ピンチモードをオンにしよう。大変だ。竜巻だ。竜巻が迫っているぞ。竜巻？やったー！なんとかしないと危険だぞ。大丈夫大丈夫。看板からは絶対に落ちないように作ってあるんだ。このスリルたまらないね。何をはしゃいどるんだ。ほら大丈夫でしょ。助けて。面白かった。ところであの海賊結構弱っちいんだけど。海賊は船酔いするとは。おい、わ白芸。すごい。本物の白芸を見られるなんて最高だね。じゃあみんな白芸をバックに並んで並んで。おいさん写真撮って。写真。助けて。藤原さん、さよなら。面白かった。今度はなんだ？海賊船だ。すげえ本物だ。あの旗はわしを襲った海賊だ。気がつけな。大丈夫。この船にはバリアが張ってあるんだ。わ
仕方ない。何がどうなってるんだ。飛行モードに切り替えたんだ。雰囲気ぶち壊しだけど、ま、しょうがないか。なんだこいつら。宝島に着いた。ここからは楽しい時を作る企業バンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りします。ここからはピンチモードじゃない。本物の危険が待ってるからみんな気をつけて。いよいよわしの出番じゃない。こいつらをうまく利用して宝を独り占めしてやるわい。この島には地下に秘密の宮殿があって、その中に宝が隠されている。よしタヌキ、先に行け。この橋は大丈夫そうだ。大丈夫ですか？だいぶ流されたみたいだぞ。完全に迷っちゃったよ。みんな見て。なんだこれ。シルバー船長、さすがです。こんなに早く見つかるなんて。それほどでもないがな。でもこの石の扉どうやって開けるんだろう。わしの勘では右の猿の手をひねれば扉が開くと見た。どれかひねってみろ。本当に大丈夫か？いいから早くやってみろ。はいはい。逆だったか。逆だったかじゃないや。じゃあこっちかまるで迷路みたいだ。本当にこっちでいいのかよ。大丈夫。黙ってわしについてくればいいんじゃ。船長も早く乗らなきゃ。危ないとこだった。大丈夫みんな。大丈夫じゃない。この先もいろんな罠が仕掛けてあるのかしら。そこはわしが海賊の勘を働かせて
もうこれ以上こんなドジな海賊についていけるか。そうだよ俺たちは勝手に行く。先に宝見つけちゃったらごめんね。ジャイアン、スネ仲間を信じられん奴は海賊失格だ。オ、僕は船長を信じる。行こう。今日のびっくりラッキーマンボは僕から。 D ボタンを押して参加してね。あーしまった、行き止まりだ。他に道は、助けてジャイアンとスネ夫の声だ。何かあったのかしら。自業自得じゃよ。でも放っておけないわ。僕が見てくる。どっちかな。こっちかな。ああ、行き止まりだ。ドラえもん、遅いな。やっぱり見に行きましょうよ。そうはいかんぞ。その前にお前たち二人にやってもらいたいことがある。宝はこの扉の中だ。だが無事にこの中に入った者はおらん。それを試すためにお前たちを連れてきたんじゃ。そんな。信じてたのに裏切るなんて。ドラえもん簡単に人を信じるもんじゃないぞ。さて、その女神が持っている石を目の前の器に入れるんだ。早くしろ。どんな時にも危険を忘れずに突き進む。それが海賊魂だ。のび太さん。行くよ。船長！船長！助かった。船長！大丈夫、二人とも。ドラえもん！ジャイアン、スネ夫も！みんなも無事でよかったわ。宝はどうなった？あの中だよ。俺様一番乗り。僕ちゃん2番。一番乗り。すっげえ。この袋何が入ってるんだ。きっと先っとかだよ。なんだこれ。